こっち？は嫌なの？こっちは嫌なの。嫌だった。お腹ね。大学芋ちょっと食べる。どっち食べよう。え？はい。人参も入ってるよ、ポテトサラダ。うん。
これ多分ね熱くなってる。あ、待って早っ。えそれ半分食べてよ。俺つくねあんまりな。おっと。なんか串が燃えそう。ちょっと待って。じゃあやりたい。あ、分かった。いいな、ダメだ、ノブさん。パパ、分かった。じゃあ、分かった。運転に遊びたい。